軍事大国の主力戦車といえば、いろんな戦車があるが、世界最強と謳われたロシアの戦車 T90 もなかなかだよな。世界最強と長年言われ続けてきてきたしね、まさに、最強と謳われるものロシアですし。そんな最強の国ロシアがウクライナ侵攻を成功させられないのには、ある理由が隠れているんだぜ。一体全体、何なのよ？ということで今回は、軍事大国の最新鋭主力戦車である T90 の実力に迫る、ウクライナでひときわ注目を集めるロシア製兵器の実力はいかに？お送りするぜ。お願いね。ゆっくりしていってね。冒頭でも話したが、ロシアのウクライナ侵攻は予想よりも長引いているんだ。ふむふむ。そんな、長引いているロシアによるウクライナ侵攻だが、その中で多く聞くようになったのが意外と弱いロシア軍という言葉なんだぜ。なんですと？そもそも、一昔前は世界最強の戦車部隊と名を馳せたロシア軍を、ウクライナ軍が欧米諸国から供与を受けた対戦車ミサイルやドローン兵器を活用し、徹底的に苦しめているわけだ。すでに、そこから信じられないけどね。まあ、AC インデペンデント社によると、ロ軍がウクライナ侵攻後に失った軍用車両は、戦車331台を含む2055台に上ると報じているんだぜ。そんなに？ロシアは最強の国と謳われるものじゃなかったのか。それでは、最強と言われた一体ロシア軍はどんな戦車を使っているのだろうか？気にならないか？気になるわよ、謳われるものの戦車。確かに、リーフ最高だったよな。ということで今回は、ロシア軍の主力戦車 T90 について解説していこうと思うぜ。また、この動画についての感想や国防についての皆様のコメントもお待ちしております。それではぜひ最後までお付き合いください。さて、開発の経緯だが、一般に言われているのが、T90 は湾岸戦争で著しく低下した T72 をはじめとする、ロシア製兵器の評価を挽回するために作られたということだ。ふむふむ。そして、優れた戦車を作り上げて、輸出市場拡大による外貨獲得を目的に開発されたモデルであると認識されてるんだぜ。つまり、ロシアの復活のために開発された戦車なのね。そういうことだな。だが、T64 と T80 がウクライナに存在する設計局と工場で製造されていたため、ある問題が起きているんだ。ある問題？それが、ソビエト連邦の崩壊により、新規車両やメンテナンスパーツの入手が不透明になったことだぜ。なるほど。これらも開発の動機の一つであると考えられているんだ。さて、1970年代半ば以降、ソ連は旧式化しつつあった T55、T62 などを除いた第一戦装備に限定しても、T64、T72、T80 と3種類の主力戦車を装備していたんだぜ。それじゃ、5種類もの戦車を？すごいよな。このうち T72 が高い信頼性で部隊から強い支持を集める一方、T64、T80 は盛り込まれた数々の新機軸が災いし、整備に手間がかかっていたんだぜ。盛り込まれたいらん仕様か。そのため、当然のごとく、信頼ある T72 に T80 に匹敵する攻撃力を付与して大量装備するべき、との意見が運用側から多数寄せられることになるんだ。そこで、T72、T80 の改良作業と並行する形で新型戦車の開発が進められ、1989年、開発記号をブレイクト188と名付けられた試作戦車数量が製造されることになるんだぜ。オブレイオブブークしたかみそうだわ。オブレイクトな。まあ、各種試験の結果は上々であったものの、当時深刻な財政難に直面していた。ソ連軍はなかなか正式採用に踏み切ることができなかったわけだ。お金がなかったのね。ああ、だから、湾岸戦争での T72 の惨敗を受けてようやく採用の運びとなったんだぜ。は？負けてから採用とか遅すぎるでしょ。何事も始めるのに遅すぎることはないが、いくらなんでも決断が遅すぎだな。今のウクライナ侵攻も、決断しなければ平和だったのにね。さて、その後のソ連崩壊もあって、オブレイクト188の採用装備は一時宙に浮くことになるんだ。プラーンプランが宙にプラーンと浮くわけね。ははは、実に面白いが、その後の1992年9月に量産型オブレイクト 188T90 の、最初のロットがロールアウト、同年10月にロシア陸軍の正式装備と決定されているんだぜ。なんなのよその白い目は。それで、そのオブエイなんとかの主要装備はどんなものなの？主要装備についてだが、主砲は 2A46-125mm すべ後方シリーズで、T72 の主砲を改良したものに当たるんだ。ほほう。また、APFSDS、HEAT、HE など、現代戦車では一般的な弾薬も装備しているんだぜ。当時としては先進的な戦車ね。しかも、T80 で採用された旧 M119M レフレイクス対戦車ミサイルを発射できるんだ。
ええ、あの対戦車ミサイルまで？ああ、そもそも、四方からミサイルを発射できるのは旧東側戦車の特徴で、レフレイクスの場合、レーザーを戦車から目標に照射し、その反射を捉えてミサイルを誘導するセミアクティブレーザー方式を採用しているんだぜ。でも、ミサイルの発射速度は遅いんでしょう？なんと、ミサイルの飛翔速度はマッハ1に達し、射程は約5000メートル、750-800mm程度の装甲を貫通すると言われているんだ。ちょ、早すぎでしょ。おまけに、これらの弾薬とミサイルは自動装填装置により装填されるため、T-90 に装填手は登場していないんだぜ。無駄がないわ。他にも、装甲などの防御装備も改良されており、積層装甲と新型の爆発反応装甲コンタクト号を採用しているんだ。おいおい装甲まで熱いのかよ。装甲だけじゃないんだぞ。敵戦闘車両や航空機などの FLIR や赤外線誘導方式の対戦車ミサイルに対し、強力な赤外線を照射して妨害する能力まで持っているからな。げえ、これじゃ近づくことさえできないわ。また、敵のレーザー照射を妨害する能力を持ったミサイル警報装置を搭載しているんだぜ。ミサイル警報装置？アルソックかよ。全然アルソック関係ないが、これらは T-17 シトーラ1防御システムと呼ばれているんだ。ロシアの戦車強すぎですわ。さて、初期型の T-90 では、T-72 系列のエンジンを改良した V-84MS を装備していたんだな。ふむふむ。この時の出力が840馬力で、重量 46.5 トンの T-90 にとっては必ずしも満足できるものではなかったわけだ。今あるもので満足しない、これがロシアが軍事大国になった理由ね。その通りで、現在ロシア軍が運用している T-90A では V-92S にエンジン1000馬力に置き換えられているんだぜ。フェイロシア恐ろしや。さらに、近年新たに採用された最新鋭の T-90M では新型の V-92S に F2 強化されているんだぞ。ロシアには逆らえませんわ。怖すぎるよな。しかし、ここに来て返品が殺到しているんだぜ。返品？どうしてまた？そもそも、ウクライナ侵攻の戦況については、当然ながら全世界の軍事関係者が注視しているわけだ。このチャンネルの視聴者の皆さんも注視していますし、そして、各国の軍関係者が戦況をウォッチする中、ロシア軍の戦車が次々に破壊されていることも分かってきているんだぜ。特に今は SNS が著しく発達しているからね。ああ、SNS でロシアの無残な負けっぷりが世界中に発信されているんだな。戦場で SNS とか、時代も変わったわ。干渉に浸ってる場合じゃないぞ。なんと、待ち伏せしていたウクライナ軍がロシア軍の戦車をミサイルで攻撃。戦車が破壊される一部始終までもが動画に収められ、ネット上で拡散しているんだぜ。は？そんな映像まで？だからこそ、ロシア製の戦車を購入した国は頭を抱えていることが想像できるんだ。これは返品ラッシュ。ある軍事ジャーナリストは、一体何用の戦車を購入したかはわかりませんが、インド軍の担当者はできることなら返品したい、と真っ青になっているかもしれません、と発言しているんだぜ。インド、おめえはダメだ。インドは日和見国家だからな。返品するくらいなら、最初からロシア製の戦車を買うなよって話だが。ロシアと仲が良かったんでしょ。ロシアとインドが仲が良い？何言ってるかさっぱりわからないが、さて、兵器市場の世界にはバトルプルーフという専門用語があるんだぜ。なんそれ？まあ、これは、どんなにカタログ上で高性能が謳われていても実戦で役に立つかはわからないわけだろ。うんうん。そのため、その分、実戦で戦果を上げると太鼓判が押されたことになり、その武器の市場価値が跳ね上がるわけだ。なるほどね。しかも、最新の兵器市場ではウクライナ軍が使っている兵器が、バトルプルーフをクリアしたとして注目を集めているんだぜ。一体、どんな兵器がバトルプルーフを突破したの？現在言われているのは、対戦車ミサイルのジャベリンや、NLAW、対戦車弾の AT4、トルコ製軍事ドローンなどだな。おお、どれもよく効き兵器だわ。これらのバイラクタルなどは著しい活躍をしているため、最新の兵器市場では価格がうなぎ登りになっていると考えられているんだぜ。ウクライナ侵攻前に買っておくんだったわね。ああ、まさに戦場での強さを証明している兵器だからな。つまり、今回のウクライナ侵攻でロシア軍の戦車はバトルプルーフの結果、役立たずだと明らかになってしまったわけでもあるんだぜ。ロシアちゃん、兵器の強さの面からも負け確定なわけか。ロシアが早く降参してくれればいいんだがな。それにしても、ロシア軍の戦車が対戦車ミサイルになぜここまで脆弱なのかは、過去の運用実績から見ても不可解レベルだと言われているのも事実だ。そうなの？まず、前提として戦車は大きくて頑丈だろ？これを砲撃で壊そうと思えば相当に巨大な大砲が必要になるわけだ。うんうん。
ところが対戦車ミサイルは兵士が携行できるほど小さくて軽いんだな。確かに。それじゃ、どうやって戦車と戦ってるのよ？まあ、それでも戦車を破壊することができるのは、直接の爆発で戦車を壊すわけではないからなんだぜ。どういうことだってばよ。そもそも、ジャベリンなどの対戦車ミサイルは弾頭が戦車の装甲に当たって爆発すると、弾頭内部の金属がメタルジェットと呼ばれる高温高圧高速な金属塊となり、戦車の装甲板を焼き切り、貫くんだ。こえそして、装甲板を貫いたメタルジェットは戦車の車内を焼き尽くし、破壊していくんだぜ。当然、搭乗員は無事では済まないわよね。ああ、しかも、この弾薬は成型作薬弾と言われ、防衛策として代表的なのは爆発反応装甲くらいなんだ。ふむふむ。だが、特にこの装備はロシアが研究熱心で、世界トップクラスのクオリティを誇っていたはずなんだぜ。簡単に性能を説明すると、戦車の装甲にわざと爆薬を貼り付け、爆発反応装甲の爆発で成型作薬弾の威力を減衰する設計なんだな。なる。しかし、SNS に拡散されているウクライナ兵が撮影している動画では、爆薬ではなく厚手のシートが畳んで詰め込まれていただけだったんだぜ。ははは、雑魚。まあ、フェイクニュースかもしれないが、ロシアはウクライナ侵攻によって自国の軍事産業に対する各国の強化を、著しく落とす結果となってしまっているんだ。ロシアちゃん、もうおしまいかしら？どうだろうな。だが、今後ウクライナ侵攻がいつまで続くかはわからないわけだが、最後の時まで注視していきたいと思うんだぜ。最後の審判、どちらに下されるのか、要チェックね。本日のお話はここまでだぜ。よかったら、チャンネル登録高評価お願いしますね。それでは、皆さん、また次の動画でお会いしましょう。